皆さんおはようございます。皇室の話題どうぞよろしくお願いいたします。今回取り上げるニュースはこちらです。小室圭は結婚詐欺師なのか。税金で贅沢三昧に国民の怒りが爆発。記事の一部を引用してお伝えします。そもそも膠着状態だったお二人の結婚問題が夏以降急速に進展を見たのは、小室さんが現地で就職し収入面など生活の基盤が整ったとされたことが大きかった。これで町内も結婚やむなしに傾いたのですが、生活の基盤とは収入の当てではなく、小室さんが弁護士になるという前提を指していたのは言うまでもありません。宮内庁関係者、結果を待たずに入籍を急いだのはまるで詐欺婚のようなもの。断腸の思いで眞子さんを送り出されたご夫妻からすれば、一体どういうことなのかと騙されたようなお気持ちでおられることだと拝察いたします。小室さんの勤務先に限らず、大手の法律事務所では何度も不合格を繰り返すような人は不要としているところも多い。先々の結果次第では小室さんは苦しい立場に立たされないとも限りません。だって小室が入学した年に突如できた謎の全額支給の奨学金制度や、法学部も出ていないのにコンペで優勝、弁護士の経験ゼロでまだ試験の結果も出ていないうちから中堅の法律事務所に就職、大した経験もないのに眞子はメトロポリタン美術館に就職、悠仁くん一人のために毎回楽で有利な期間限定の特例制度を作らせたり、これだけ皇室パワーを使っていろいろと自分たちの思い通りにできる、してきた見てこと秋篠宮家だよ。他にも海外を訪問した皇族はたくさんいるのに、なぜか眞子と秋篠宮にだけ勲章を与えたりするよう頼んだり、眞子に一時金を与える目的もあって小室の就職先を手配したりする政府だよ。小室の試験合格を頼んで捏造させることなんて朝飯前だと思うんだ。ではなぜ今回小室は試験に落ちたのか。考えられる理由としては、1、フォーダムの卒業生名簿から小室の名前が削除されていた。これは小室の同級生らによる告発が原因とも言われている。これが真実だとすると、小室はフォーダムを卒業していない司法試験を受ける資格がないことになり、にもかかわらず合格したら再び同窓生たちからいろいろと暴露されるのを恐れて。2、そもそも小室も眞子ももともとアメリカで暮らし働くつもりなど毛頭なかった。小室の婚約内定会見を見てもわかるように、眞子室が結婚する頃には女性三宅はもうできており、眞子も小室も結婚後は皇族としてそのまま皇室に残る予定だった。だが国民から批判を受け、計画は大幅に変更となり、小室は就職せざるを得なくなり、また現状日本では暮らしていけないことから急遽眞子も一緒にアメリカに行くことになった。しかし小室はともかく英語も話せず苦労知らずの眞子がアメリカで働いて生活できるわけもなく、周囲は何とかして二人というよりは眞子を日本に残したい。小室が試験に合格すれば二人は何年間もアメリカで働きながら生活していかなければならなくなる。たとえお金の面では全く困らないとしてもだ。だが小室が試験に落ち弁護士事務所も解雇になったとしたら、おそらくは元皇族である眞子の生活を守る名目で宮内庁や政府は二人の生活を支援するであろう。もうとっくに支援しているが、小室の日本での就職先を見つけるか、もしくはお金のない眞子を救う名目で眞子を王女制度の対象にでもさせようとの目論みがあるのではないだろうか。とにもかくにも今回の小室の試験不合格は何かしらの意図、目的があったものだと思う。決して偶然ではないような気がしてならない。当初からの国民の反対は今の状態を想定してのこと。賛成者の皆さんの今のご意見は。ニューヨーク州の弁護士試験は試験の前の身体検査があるんですって。K の能力の前に身体検査で受験資格もないのでは。フォーダム大学も
恥をかきましたね。ニューヨーク弁護士会の正当な判断、不合格は当然ですが、忖度なしでご立派です。持参金は1億以上だと思いますが、マコはまともに料理もできないとなると、外食はチップの額も高いとか、年間3000万あっても足りないでしょう。なら3年もしたら、無一文ですよ。いつまで税金を当てにしてるかわかりませんが、計、かよの分まで出しませんよ。マコの分も一切出したくないのですから。偉そうに記者会見で自分の好きなことだけ言って、結果不合格。国民の笑い者の元皇族が皇嗣科長女ですよ。次期天皇も危うい。日本の皇族制度は令和で終了です。そのまま日本って考えられますね。でも日本にいてもどこへも行けないでしょうね。SP はつくし、国民の身もあるし、やっぱり破談金もらって辞退していた方が良かったと親子で思っているのでは。かよももう一月くらい自宅にこもっているのでは。出来の良い言いなりになる息子が本当は出来が悪かったもんね。マコどうするの。国民を敵に回して K を守ったが、 K はマコを裏切りっぱなしで、今後も金はなし、生活費はマコを当てにしている。だから国民は反対したのに、の秋篠宮家の税金も川島家に流れた金も当てにせず暮らしていってよね。受験資格ないのに合格したらまたイカサマしたということ、全てにおいて嘘、息を吐くように嘘をつく。会見の時も遺族年金不正受給の事実はありませんってよく平気な顔して言えるよね。呆れたものが言えん。頭の中どうなってるか見たい思ったわ。早くニューヨーク行け。二度と帰ってくるな。力仕事して自分で稼いで改心しろ。この小室騒動は、キコが皇室入りしてから始まったのです。キコが父親に命じられ、色仕掛けでアホのアーヤに近づき、うまく成功し皇室入りできた。キコが私たち国民を平民と呼びばかにして蔑んでいる。その平民以下のバラック育ちの北朝鮮人が皇室入りするなんて常識的にありえません。キコの皇室入りを大反対した昭和天皇は非常に人を見る目があります。だが美智子が自分をより格下が来たと喜び、蔑むためにキコを受け入れた。美智子よ、お前の罪は非常に重いぞ。小室圭さん、次回も不合格なら首、来年の2月に再チャレンジするなどと言っているようですが、そもそも日本の大学の法学部を卒業しておらず、またフォーダム大学も卒業していないと言われているのですから、受験資格がないのではありませんか。あの結婚会見で多くの国民を敵に回したからには、もう二度と日本の土は踏めないと覚悟して NY でもどこでも好きなところへ行ってください。ただし今後は皇室との関わりは一切禁止。そして親や祖母からの金銭的援助、原資は国民の税金に頼らず、自分たちの力で働いて、その稼ぎで生活していってください。国民の理解と祝福が得られない結婚をしたのですから、そのくらいの覚悟は当然だと思います。秋篠家は真子と小室家の結婚問題を含む全ての不祥事の責任を取り、公私返上の上一家揃って皇籍離脱すべきですが、すでに事態がここまで悪化している以上、皇室会議で秋篠一家の皇籍剥奪と皇室からの追放を決定していただきたいと切に望みます。まるで詐欺婚。このように事実でないことが事実であるかのような報道をされて広がっていくことに恐怖を覚える。事実や真実でない報道や事実や真実でない報道に基づく論議に対しては厳しく訂正していくと警告されたばかりなのに、御用マスコミと御用マスメディアはもうこれだ、まるでなどと事実と真実でない表現は誹謗中傷だ。ここは正確にきちんとまるでではなく詐欺婚とすべきだろう。本日も最後まで動画を見ていただきありがとうございました。また皆さんに感じたこと、意見などをコメントして言っていただけたら嬉しいです。もしよろしければ評価などもお願いします。では次回の動画でまたお会いしましょう。ありがとうございました。